皆さんこんにちは。お久しぶりにアップいたしますね。ついに出ましたね。はい、東京、埼玉、千葉、神奈川ですね、緊急事態宣言ということで、自宅で自炊宣言ね。今日本当にね今ちょっとやることね、作業がたくさん溜まり込んでいて、ようやくこうね、時間が取れたんで久しぶりのね、撮影となっておりますね。待ってたい皆さん本当にね、この動画を最後までねご覧になっていただいて、またね時間のある時に、いろんなね家庭料理の方をアップしていきますので、ぜひね、いいねもしくは登録、そしてねコメント欄にもねコミュニケーション取っていければなと思っております。ではね、ぜひ今日も行っていきましょう。今日はね、はい、日曜日にね、稲毛によくね、レッスンで向かうんですけども、はい、その帰り道、駅の中にねペリエってあるんですよ。でちょうどね僕帰る時間に半額セールになるんですね。はい、それをね、狙ってというかね、どんなものあるかなっていうね、なんかねお魚屋さんとか見るとすごい楽しいじゃないですかね。これだけでしょうかね。でね、見つけたのがね穴子。はい、これね穴子半額になってるんですよ。はい、でこれを今日ね調理してね穴子の煮穴子を作っていこうかなとね、今日は思っております。でこういう半額のね、ものこそ、はい、本当に美味しいものがね、作れるんではないだろうかということで、今日は穴子をご紹介していきますね。まずはね、袋から、はい、今日カメラの角度はちょっと違うんでね、はいね、たまには真上よりも斜めの方がね、なんかシンプルに情報が入っていきそうな気がしたんでね、今日はちょっとスタンスを変えています。はい、開封しました穴子ですね。だいぶこうね1日経ってるんでちょっとこうね硬くなってるんですね。少しタンパク質がこうね落ち着いた感じになってて、少し硬い感じになってるね。でもちっちゃいねこれね。はい、これちっちゃいんですけども、メソッコね、このサイズだとメソッコって言ってよくね、天ぷら屋さんの天ぷらのサイズあるでしょ、穴子の天ぷら、あれにちょうどね美味しいサイズになってるね。はい、ですが今日はね煮穴子って言ってしまった以上は煮穴子をこれで作っていきたいと思います。だいぶここからね身が小さくなっていくんで、はい、今日はね切らないでそのまんま、はい、やっていきたいと思います。まずねお水を用意していただいて、隣にね、ちょっとこう緩めて、いきます。お湯を用意してください。お湯ね映ってますね。はい、そしたらねもうさらっとこれね一度ね湯通ししますね。霜降りさせていきます。よいしょ。はい、すぐ入れてすぐ出しますね。そうすると皮の表面がねこう白く濁ってきますね。はい、これが匂いの原因になってます。よいしょ。はい、こんな感じですね。はい、これをね冷たいお水にねさらしていただいて、後でまたこれをね汚れを取っていきたいと思います。はい、じゃあね穴子なんですが、はい、まずねこの身の方、この包丁の裏側で少しこうね、はい、汚れを取っていきます。あんまりないんですけどね、お魚屋さんにちゃんと処理してあるんで、この白い方、これね、こっちの方は刃の方でね、はい、白いのをよーく取ってあってくださいね。はい、これが汚れになります。もうこれぐらいで十分ですね。あとはガンガン煮ていきます。はい、いろいろ煮穴子ってやり方があるんでね、あくまでもこれ僕のやり方ですね。はい、ご家庭で美味しく食べられるというやり方になってますね。はいね、プロの方はもうちょっとね、いろいろこう工夫されてね、たくさんこうやる工程を増やしたりねやってますが、はい、このぐらいでいいでしょうかね。はい、で大体表面のこの白いのあるでしょこれ、このぬめりを取っていきます。このぬめりがね、そうなんですよ、味を左右するんですね。大きく匂いなんですけどね、独特のこの川魚っていうかね、川魚じゃないんですけども匂いがありますんで、これをいかにこう処理できるかっていうのがね穴子の本当の味になってまいります。はい、でこのようにね、はい、綺麗になったら少しこれまた洗います。
穴子で大事なのはね、爪ね。爪って穴子をこれから煮ていくんですけども、その煮汁をですね最大限にこうね詰めていくっていう作業ですね。はい、これが非常に大事な工程になっていきますね。はい、そしたらですね、先ほど洗った穴子をしっかり拭いていきます。ね、少しずつこう弾力が出てきます。よいしょ。はい、極限までね、はい、味にこう悪影響を及ぼさないように、こういうね、はい、ちょっとした、仕込みはねしておきましょう。じゃないとね、奥さんに嫌われちゃうからね。旦那さんか、ね、やっぱりお店レベルのねなんか味をこう表現したいじゃないですかね。美味しいものってそうですよね。でしっかりこう拭いていきますね。はい、これで天ぷら揚げてもいいかなと思うんだけど、天ぷらの方が絶対美味しいサイズなんだよね。はい、さあこれね水ですね。はい、よいしょ。カメラがずれちゃう。はい、水がだいたいどんぐらいだろう、 300cc、 250cc ぐらいですね。はい、でお酒ですね。はい、お酒 100cc ぐらい入れました。あくまでもね、僕は適当にやってますね。料理の基本はね、僕は適当かなって思っております。適当じゃいけないんだけどね、やっぱりきちっとやってきたからこう適当っていうのが出るんですよ。YouTube でも適当にとかってよく言ってる人いるんですけど、分かってる人だなってね、やっぱり見ると分かります。でね、今日はザラメをね使っていきたいと思います。甘いのはね。はい、慎重に入れていきますよ。はい、だいたい大さじ3杯ぐらい。はい、はい、はい、でね山菜入れますね。山菜もだいたい、はい、お砂糖と同じぐらい。はい、ここでのあたりはあまりきつくしないことかなってね思っております。はい、穴子から出る出汁で爪を作っていきますので、はい、まずここまでセットしていただいたらね、ここでちょっと当たりを見ますね。少しずつ沸いていきます。で僕はこういうねタレ系の料理をやるときはこういうのを用意してるんですよ。これなんだかわかんないでしょ。これね返しとかね元だれとかいうね、料理のお店のねタレつゆ系のベースとなるその家のねお店のもう心臓部みたいなね、この調合はまたね後日ご紹介していきたいと思います。あるいはね URL のね概要欄にこう貼っておこうかなと思っておりますのでね、ぜひお店を開きたいなと思う方はねぜひ参考にしていただければと思います。はい、はい、そしたら泳がしていきますね。よいしょ。よいしょ。これ3本ですのでね。で、落とし蓋をして、はい、ちょっとこうね吹きこぼすような感じがいいかな。はい、で、だいたいね7、8分ね、ちょっと浅く炊いていきます。はい、あれからねだいたい8分ぐらいで煮ておりました。出ないように。はい、そしたらねこういうバットにね開けておきましょう。はい、でこんだけねちっちゃくなっちゃうね。
1人前の穴子丼、そんな感じでしょうか。はい。でこれはこれで少しこう平たくねしますけども、冷蔵庫で冷ましておきます。はい。で大事なのはこっちのね、煮汁の方です。これをガンガンに詰めていきます。もう半分以下になるぐらいですね。はい、だいたいこのくらいで結構です。このくらい。このくらいね。そしたら、容器に開けて、これもね、冷ましておきましょう。少しね。こんな感じ。ではね、これ江戸前の海苔です。で、我が町は千葉県船橋市でございますね。海苔の卸問屋で、海苔の業者がたくさん存在します、ね。市場に行っても海苔屋さんだけでも何あったかな。はい。少しね、溜め込んでおいた海苔を使っていきたいので、ここで今日は使っていきたいと思います。はい、そしたら少しね、ほら少しパリッとなったでしょ。はい、もうね、家庭料理ですんでね、はい、私が食べますんで、ハサミで少しこうね、よそったご飯に、よいしょ。はい、冷蔵庫でね、保存していった穴子です。これをね、少し軽く炙ります。ちょっとこうね、焦げ目がつくぐらい。一気に香ばしくなってくるんですね。割と浅くで結構です。はい、半分にね、反対にしてあげて、皮目の方ですね。こっちの方が重要かな。よいしょ。でもういい匂いするんですよ。油が滴り落ちて。はい。じゃあですね、ここに穴子をのせます。よいしょ。はい。尻尾の方の処理をうまくこしてあげてください。ね。はい。そしたらね、この炙った穴子、
炙った穴子に、はい、爪を塗っていきます。結構たっぷりめにね塗ってあげていただければと思います。で照りが出ていい感じですね。はい、江戸前の穴子丼完成です、ね。